アイアムアマレスラー浜中和弘。ノーヘッドバット。ここでルールをご紹介します。さあ注目の第一ジャブを飛ばす。これは危なかった。ワットの右のミドル、ジャブを放つ。さあ捕まえに行った。ついてますよ。パンチパンチパンチの連打、強烈な左。殴る、ひたすら殴るのかこの男。浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。浜中、よくやりましたね浜中。でもこれからですよ。ノーヘッドバット。ここで試合のルールをご紹介。さあ注目の第一ラウンド、牽制のバーッと出たアレクのドロップキック。下がねなかなか動かないですね。強烈ですよ。おっとこれは挑発か、これは挑発か。ゆとりを持ってますか。さあこの誘いにどういった攻めを見せるのか。あっとパンチ、うまくテイクダウン。さあ上から細かく刻んでいきます。上からのパンチ、ここは抜けます。あっとドロップキック、強烈ですよ。足を蹴っていきます。これは挑発か。ゆとりを持ってますよ。さあこの誘いにどういった攻めを見せるのか。うまく立ち上がった。大丈夫大丈夫。鋭いフック前でジャブを飛ばす。ローキック、残り時間3分、強烈ですよ。寝技に持ち込む、ミドル、すごい緊張。さあ飛び込む、テイクダウン。うまく立ち上がった。逃げ逃げ、残り時間2分、いった。鋭いタックル、ミドルキック、タックルにいった。うまくテイク。ここで第1ラウンド終了。さあ注目の第2ラウンド、さあローキックから入っていった。右の膝、さあどうだ、足を取って、今のうまいですよ。殴る、この男。KO により浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。よくやりましたね浜中。でもこれからですよ。ノーヘッドバット。ここでさあ注目の第1ラウンドです。うまくテイクダウン、うまく立ち上がった。右右、これは危なかった。今のうまいですよ。うまく立ち上がった。ローキック、これは効いたか。今の効いてますよ。読んでましたね。飛ばす、テイクダウン決まった。ここでスタンドに戻ります。上になりましたよ。残り時間5分、左の腕、雨のようなパンチが襲う。これは厳しい。浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。浜中、よくやりましたね浜中。ノーヘッドバット。ここで試合のルール。さあ注目の第1、右のミドル、ミドルが走る、右倒せるか。上になりましたよ。パンチを落とすアローだ。ここは立ち上がる、この当たりはうまい。危なかチャンスですよ。コツコツとパンチを当てていきます。雨のようなパンチが襲う。これは厳しい。これは
ここは抜けます。両下早いですね。うまく立ち上がった。前線足を取って得意のグラウンドに持ち込む。うまく立ち上がった。右のミドル、右フック、取れるか取れるか。落ちてますよ。右を打つ、殴る、ひたすら殴るのか。この男浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。よくやりましたね浜中。でも No headbutt。 ここでルールをご紹介。さあ注目の第1回、強烈な左足を取って、さあグラウンドだ。ここは抜けます。さあ飛び込んでいった。落ちてますよ。危ないですよ。パンチパンチパンチの連打、強烈な左、殴る、ひたすら殴るのかこの男。ガードポジションからパンチを当てていきます。左でいった。さあ首だ、首を狙った。浜中和弘、見事な一本勝ちです。浜中ノーヘッドバット。ここで試合のルールをご紹介。さあ注目の第一、強烈な右、うまくテイクダウン。ここは抜けます。さあこれを組みに行く、寝技に持ち込む。ここは抜けます。ミドルローキック、これは効いたか。足を取って、今のうまいですよ。ここ一回呼吸整えた方がいいですね。コツコツとパンチを当てていきます。モンゴリアン打ちつけていく。首です、首狙ってますよ。右のパンチを落とす、これはうまい。上になりましたよ。右のパンチを落とす、ここは立ち上がる。このは立ち上がる。さあどう出る、ミドルが突き刺さる。さあ差し合いになった。寝技に持ち込む、左でいった。ポジション変えていきたいですね。パンチパンチパンチの連打。浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。よくやりましたね浜中。ノーヘッドバット。ここでルールをご紹介します。さあ注目の第一ラウンド、足を取って、今の前ですよ。大丈夫大丈夫、コツコツとパンチを当てていきます。パンチの連打が降り注ぎます。危ないぞ。わーっとモンゴリアン、さあ首だ、首を狙った。よく見てますよ。パンチパンチパンチの連打、モンゴリアン打ちつけていく。桜は取りに行ったの、関節か関節か。右右のミドル、強烈、左のローキック、今の上手いですよ。ここは抜けます。左のローキック、右を打つ、さあ捕まえに行った。強烈な右、ここでスタンドに戻ります。今の前ですよ。浜中チャンスですよ。フック残り時間3分、これはいい左、右ストレート一戦。浜中のあーっとミドルキック、強烈強烈な右、仕掛けた、強烈テイクダウン。ここは立ち上がる、この当たりはうまい。
浜中和弘、見事な KO 勝ちを収めました。さあ高田さん、この激戦を振り返っていかがでしょう。いやー、浜中が優勝するとはね。練習は裏切らないということだよ。まあよくやった。